お嬢様、ただいま戻りました。ご所望の本、買ってきましたよ。お嬢様？お嬢様はおろか、メイリンやパチュリ様の気配もない。みんなどこへ行ったのかしら。どこへ行ったのかしらね。ごきげんよう、サクヤ。ヤクモ、ユカリ。何か楽しいことがあったみたいじゃない。あなたのお嬢様の思いつきで。思いつきでというのは否定しませんけどね。私も参加したかったのだけど。どうせいつものように寝ていたんでしょ。否定はしないわ。それでお寝坊さんがここに。そうね、その素敵な吸血鬼さんに挨拶に来たのだけど、どうやらご不在のようだったので、代わりに私が留守を預からせてもらったの。しらじらしい。お嬢様たちがいらっしゃらないのもあなたが関係しているとでも言っているみたいね。あら、そう聞こえる？平静を装っているけど、内心は、といったところかしら。貴様。たぎらない、たぎらない。綺麗なお顔が台無しよ。口で言ってもわからないよね。それはこっちのセリフ。少し頭を冷やしてな。頭の悪い人間、気づかないようだから教えてあげるわ。何？春がまだ来ないとでも言えばいいかしら。春が面白いと思わない？ま、ヒントはここまでにしておきましょう。待ちなさい。誰かに盗まれた春、誰が何の目的で、なんて。それじゃあごきげんよう。春が来ないと。確かに春なのにこの気温。お嬢様がいないこととそれが何か関係がある？お嬢様。
女。なぜ小魔女はあの時確かに以前とは姿が若干異なる。だがこの禍々しい気は紛れもなく小魔女。もしまたお嬢様が。でもゆかりが関わっているのであればその線はない。それにお嬢様が私に何も言わないというのを考えちゃう。この城は誰が。その声はメイリン。どういうことなのこれは。一体は話は後で縄を解いてと。はいはい分かっています。早くほどいてほしいんでしょ。あなたはアリス。レミリアのメイドじゃない。どういうことか説明していただける。え、何が。うちの門番がお世話になっているようですが、このように。あれメイリン何してるのって、私。あなた以外誰がいるかしら。知らない知らない、私知らない。私じゃないよ。知らない。力ずくで来いと言っているよね。これで話す気になったかしら。だから私何も知らないってば。この後に及んで。ちょっとその門番に聞いてみればいいじゃない。それもそうね。ありがとうございます。メイリン、あなたをこんな姿にしたのは誰。前まで工場館の庭で、いやちょっとした仮眠を。どっちも同じです。すみません。それで昼寝をしていたら何者かに急に。ということは誰もが容疑者になりうるということね。どうして私の方を睨むの。私、あれあるもん。アリバイ。
嘘、アリバイだって。さっきまで昨夜が降臨堂で買い物してたの見たもの。それを知っているということは、メイリンを襲うのは物理的に不可能と。うん、私はただこの方角に不吉なものを感じたから。なるほど、わかった。ようやくわかってくれた。昨夜レミリアのことになるとすぐこうなるんだもの。何か。いえ、なんでもないです。ほらメイリン、城に入るわよ。